その使われてないトンネルがあって幽霊とか心霊スポットの場所になってるっていう感じなんですよね。ハウスみたいな感じだったんですけど潰れてますね。ボフみたいなね感じのそのヒゲとか歯とか爪とかが抑えられてるとこだったっていうことなんで、今日はね紅葉シーズンということでね静谷学校にやってきました。もうね紅葉といえば静谷学校で見るっていうのが定番なんですけど、今日はね何でもね静谷学校の近くにその使われてないトンネルがあって、そのトンネルが結構ね幽霊とか心霊スポットの場所になってるっていう感じなんですよね。ちなみにその自殺があったとかそういう話をね聞いたんで、ちょっとね本当かどうか、そのトンネルがあるのかどうかっていうのをちょっと見てみたいなと思います。それでは始まります。かなり柿の実がなってね色づいてます、はい、いい感じですね。でもね結構ねこう見ると駐車場がね平日っていうのに駐車場が満帆なんですよね。ね、なんかログハウスみたいな感じだったんですけど潰れてますね。全球やつしょっちゅう寝落ちはもうなんかグラデーションというか綺麗に赤と茶色と黄色ですね。でもこうやって色づいてるのはもうねもみじかなと思います。冒険の森ブラインドツアーアドベンチャー研修のための施設です。入ってはいけません。はい、おそらくねこの山の学習、小学校とか中学校で山の学習があるんですけど、まあ、その施設かなと思いますね。ここでよくやった覚えがありますね。ね、謎のオブジェクトがあるんですけど、まあこれも紅葉をイメージしてるのかな。アート展静谷、な静谷学校です。トンネルがねあるって聞いたんですけど、どこかな？なんかどこかにトンネルが今ねどこに向かってんのかちょっとわかんないですけど、なんか静谷学校の横しにそのトンネルがあるって聞いたんですけど、まあこれここが横なんですよね。よいしょ、なんだこれ、ちょっとね古墳のような感じかな。なんかね
来たんですけど、なんかちょっと古墳みたいなね感じのなんかね山なんですけど、こうやってね一面こういう感じで覆われてるんですよね、崖というか囲まれてね。まあ静谷学校の横しなんでね、ここが何なのかがちょっとね分かんないですよね。先ほどのやつなんですけど、静谷学校の創立者である殿様が岡山城内で知った時にこの場所に神髭爪派が収められているということです。というわけでさっき行ったとこはなんかそのヒゲとか歯とか爪とかが収められてるとこだったっていうことなんで、まあ、ちょっと反対側の、ね、方に行けばもしかしたら古墳があるかもしれない、古墳じゃないわ、トンネルがあると思うんでちょっと行ってみようかなと思います。この先かな、色が綺麗ですね。もうね、使われなくなったトンネルだと思うんですけど、なんかねカラコンが置いてあるんですけど、何書いてるんですかね。こんな第二駐車場を引き返してくださいということ。ちょっと読めないですけどね、なんて書いてるんですかね。大正13年3月にできたらしいですね。でだいぶ前になんかこれ上に花があるんですけど、道もこんな感じで、しっかり通行してください。近隣の住民のご迷惑にならないように通行してください。廃墟ですね。備前焼きとかそういう感じの場所ですね。まあね、ここ多分こういう感じだと思いますけど。はい、というわけで今日のねスピチューブはこんな感じでやらせてもらいました。まあね、静谷学校の横しにねトンネルがあるということで、まあ本当にトンネルがありました。で、まあ、大正ね初めの方にできたということで、大正からね昭和かけて使われてたと思うんですけど、というわけでまだねギリギリ、紅葉シーズンだと思うんで、ぜひね行ってみてください。とってもね綺麗な場所な、静岡学校です。
はい、というわけで今日はこんな感じでトンネルの中で終わります。それでは失礼します。裏番スピチューブ始めました。普通では上げられない動画、未編集の動画を主に上げてます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。